Yo, welcome back my fishing channel. 今日は12月の15日日曜日、サンデーイブニングですね。富士山と江ノ島が How beautiful was that? Hopefully I can catch a big one. 大きな魚ゲットできると嬉しいなと。やってきました、ユーマ詰め玉詰め選手権争奪です。頑張っていきます。それではまずはついてるルアーからいきましょう。ついてるルアーはこれはデュオのオニマス、オニマスです。さあオニマスくんにいきなり来てくれるといいですね。ユーマ詰めフィッシュ来てほしいな。来てほしいけどね、潮の今上げ始め、もしかして満潮時から下げのタイミングじゃないと釣れないようだと夜になっちゃう。オニマスフィッシュ来ないかな。まあ来なかったらちょっとルアー変えてみましょう。まず1匹目、今日の1匹目はタンタタンタタタタタン。はい、今日の1匹目はフグタくん、クククク鳴いてます。早速リリースしてあげましょう。綺麗ね、美しい。 How beautiful is that? 景色はいいが、メガドックよろしく頼むぜ。よろしくメガドックにかけてみます。なんで来ないの、マギーシローみたいになっちゃって。あ、やばいやばい、ほんと来ない。ここはもうキャストしまくるしかないね。でもとにかくキャストしまくろう。今一番このここがこの暗くなる直前プライムタイムだから、ここで釣れないと本当にまずい、そんなタイミングです。今しかないんだ、今釣れてくれ。さあ出てくれ、一番いい時間だ。こんだけ大きなトップウォーターをずっとボフボフやってるともう結構右手がパンパンだぜ。だいたいこういう時あるあるはすごいのがバコーンって出て乗らなかったり、やっと乗った時にバレちゃったりとか、結構あるあるだよねこういう時って。やっと来たのにみたいな。でも出したいぜ。いやー来ないな本当に、なんでこんな釣れないんだ。いやーやばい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 、もう夜になっちゃったね。もう夜になっちゃったけど頑張るよ。フヤジョーカラーのジョイクロ178、これでいくよ。で電気つけてるとなんかこうプレッシャー与えちゃいそうなんで、一回消して、で釣れたらつけよう。来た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 、やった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 、なんだろう魚は、波打ち際まで来た。よしよし、暴れてる暴れてる、なんだかわかんない。やったやめだ、やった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 、やりました。ちょっと待って今上げる。うわ暴れてる暴れてる、ショーイクロショーイクロヒラメ、イエーイ、ファイナルユーガッテス、フラッフィッシュ、ヒュージワン、イッツカインドビッグワン、イエーイ。よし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 、うわすげえ発信。おーもう来ましたね。ちょっと暴れない暴れない暴れない、まあ暴れないって言ったって無理だろうけど、暴れるよねそりゃね、わかる。でも暴れないでね、ちょっと今運ばせてください。お願いします。やったー、フヤジョーカラージョイクロ178に来たぜ。よし、はいはい、やめ、はい、何キロでしょうね、マスキロとか、こんなでかいリアルフィッシュか、4キロっていう、はい、YouTube にあげるのと思った。全然全然全然、今の一緒に食べ進んないから食べてるシーンだけどって言った。ありがとうございます。やったビッグだね、やった、今日もめっちゃ嬉しい。ジョイクロのこれはフヤジョーっていうカラー、ジョイクロ178、やっためっちゃ嬉しい。今日もヒラメだっけ。じゃあまず洗おうね、と水かけて洗いましょう。砂だらけですね。
よしそうしたらもうそこで今持って帰ってきたからね。まずこいつ暴れるからね、危ないよ、ここ行かないと。こいつは行かないと。まな板乗らんねえけどね、これね。膨れてくる、すごい膨れてくる。たら半端になった。見てこのおっぽから、血がすごいでしょ、おっぽから。まだ出たもん、フリフリしてもいいけど、綺麗に楽っていうだけじゃなくて綺麗に鱗が取れるのがいいね。金沢市はぬるぬる感も全くなくなっちゃう。素晴らしい金沢市ね、もう綺麗、すごい綺麗になっちゃう。金川市って素晴らしいね。楽ちんでしかも綺麗に取れるっていう、本当に素晴らしいアイテムですよね、これは。ね、綺麗、胸びれの周りも綺麗にってあげましょう。取れた、綺麗に。縁側の周りも綺麗に取りましょうね。ね、さすが天然、お腹も真っ白だし、全部水っ気を取って綺麗にしたら、ほら美味しそう、身がもうブリンブリン、これ最高でしょ、お刺身にしたらね。君ありがとうございます。じゃあ美味しくいただきたいと思います。これは粗いにしていかおうかな。中側もこの背骨に沿ってピンチを切って、どうしてんだろうね、お腹が。お腹側はなんか俺すげえ苦手だな。お腹側なんでこんなやりづらいんだろうね。お腹側って、お腹側結構美味しいんだよな。こういうふうにアンダーも取らなくてね。コリコリコリっていい音してる。うん、縁側も綺麗に取れそうだ。お腹側はなんか苦手だ。お腹側ってなんでこんな難しいんだ。よし、お腹側って難しいぜ。よし、苦手なお腹側頑張ろう。焦らずにこう丁寧に骨に沿って動画見えないように、縁側も縁側骨に沿ってやっていこう。縁側も綺麗に取れそうです。はい、まあ綺麗にって言っていいかどうかもわかんないけど、まあ5枚に下ろせました。明日か明後日に美味しく食べようと思います。マハロホワチン as always。